森の奥で生まれたことがハルババの極楽の実況。はい、どうもハルババです。ですね、今日からですね、初心者のための初心者の初心者のということで、私のですね、見えるかな、私のサブアカですね、ハルパパのサブアカという名前のアカウントを私持っております。はい、こちらの方でね、いろいろね、あのね、意見をいただくんですよ。あの、ね、もっとね、もうタウンホール今、私のタウンホールこちら4、タウンホール4ですね、タウンホールの4レベルということで、レベル4ということで、はい、ここからね、あの、皆様と一緒に、タウンホールの方上げて、鍛えていこうと思います。正直ね、うん、こちら見ていただければわかるんですけれども、まあ壁のレベルとかもね、全然まだまだ上げられないんですよ。もうポッとぽいですよ。もうこんな感じなんですけれども、ね、まあいろんなことを考えるんですよ。まああのサブアカだから、うん、サブアカってさ、なんかもう普通に今私の村タウンホール10なんですけれども、普通に上げても面白くないじゃんと。うん、だからね、防衛施設作らないで、もう攻撃特化でやってみようかなとか、いろんなことを考えました。まあ一緒に私の方も、もちろん無課金で、うん。一緒に成長してきたなと思ってこちらの動画上げさせていただきました。こちらの動画に関してはね、うん、あの徐々に、まあ、回数もね重ねていこうと思います。まあとりあえずこれ第1回という形でお送りさせていただこうと思います。もうこのねサブアカに関してはもうダラダラでもうダラダラって感じでもうやらさせていただきますので、よろしくお願いします。まあね、配置に関して、配置もう正直ね、ぶっちゃけて言います、タウンホール4とか5はね、もうね、がっつりね、もうやろうと思えばね、攻め込まれちゃうんですよ。うん、だからね、まあ、基本的に今ね、まあ、僕の、まあ、ゴールド7万の、エリクサー1万3000と、うん、まあね、そんなに貯めておかないことが、まあ、貯めておかないで、うん、まあ、あの敵の攻撃を食らうということですね。うん、まあ、多分ね、このぐらいのトロフィー帯だと、あのリーグボーナスも惜しくないので、多分、あの、外出しにね、タウンホールしていても、あの、まあ、がっつりやられるとは思います。まあね、あんまり気にしない方がいい、この頃は。正直、食らうよりも攻める額のがでかいからね、うん、と思います。一応ね、こちらの配置見てください。まあね、タウンホール外出しで、もうあわよくばタウンホールで削って帰ってくれと。うん。まあ基本的にはこんな感じで、まあ、クランの城で、うん。意味ないよね。もうどこでも釣られちゃうような感じ。まあまあまあいいでしょう。まあいいでしょう。で、今日はね、何を、お届けしようかと、ご紹介しようかと思ったんですけれども、うん、タウンホール4、まあ4、5ぐらいまで使えるかな。うん、ね、編成ですね。うん、編成こんな感じ。はい。まあね、僕がやってるのは、まあこの頃、タウンホール4の頃っていうのは、弊社がね、うん。弊社が3つ作れるんですよ。なのでジャイアント2体ずつに、アーチャーを10体ずつと、それでまあこの6の30みたいな、うん、そんな感じなんですね、うん、でもちろんまあ呪文は使えません、入れません、呪文入れない、うん、でまあね、この頃っていうのは本当に、まあ、クランにね所属することっていうのが非常に村の繁栄につながると思います。はい、で私のクランにね、私のサブアカが入ってるんですけれども、今私のクラン、クランレベルがね、クランレベルじゃない、ごめんなさい。クランの汁のレベルがレベル2と、うん、タウンホール4のマックスのレベルですね。はい。で、この頃だと援軍が15入ります。ユニット枠15ですね。まあ僕は今回今ね、なんだこれ、ホグライダーをもらったんですけども、正直ね、援軍無双なんですよ。この頃って。うん、なので、まあ、基本的にはこんな感じで、まあ、同格だとしたらこうやった感じで、回復法1個しかないんで、うん、まあ、ジャイアチャとかで、まあ、そういう感じで潰して、あとはバルーンでもう本当に終わるのかなって感じです。まあね、早速ね、私の資源狩りをやっていこうと思います。今回ね、2回資源狩りをやるんですけども、まず1回、こちら、じゃあ、おこれいいっすね。これ、いや、この頃って正直30万とかありえないです。うん。こういうのいいと思いますよ。これ、もう P ですよ。P、P、P、P。うん、こんな感じで。P、P、P! うん、こんな感じですよ。うん。これでもね、これ、正直無双じゃないかって思うんですよね。サージカル的な出し方やってみようか。
サージカル援軍、うん、こんな感じですわ。これでもう、ビビビ、ターゲット取って、死なないんですよこれ。死なないでしょ、なかなか。いける？いけんじゃないこれ。ピッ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 と、うん、こんな感じ見てくださいこれ。僕ね、話しながら余裕こいてるんですけど、もう防衛施設ないですよね。早送りでご覧くださいと言いたいところなんですけども、はい、もうこれもう自分で取れない、もうペペペペペペってもう出しちゃう、出しちゃうんですよこれ。ペペって、こんな感じでね、タウンホール、4の時、まあ4の時っていうのははるかにね、すごい短い期間なのかもしれないんですけれども、はい、こんな感じでね、全開というのは本当に簡単なことです。もう援軍ゲーですよね。はい、あの資源狩りやられてる方たくさんあると思うんですけども、この資源狩りの方法で、やってみたらどうですかっていう感じですね。まあ ただね、ちょっとね、あのいいクランに入らないとなかなかこういった感じでいい援軍というのはもらえないもんなんですけれども、はい、うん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 と、うん、はい、ドン、はい、ということで星3つということで、はい、まあまあこんなんいいんですけど、いいんですということでね、これね、もう一回ね、資源狩りしてみたいと思います。これでね、黒バルちょっともらいますね。もう本当にね、配る黒バルね、黒バルとルルと、はい、くださいなと。これでね、私の援軍が、うん、うん、みんなね、こう、収録するから、まあ、作っといてとか言って、こんな感じなんですけどもね、はい、くれない、うん、くれないんですよ。まあ、そんな感じでね、まあ、ああ、あれだす、あれだす、あれだすと。一体、嘘でしょ。あざすということで、一体はないでしょ、嘘でしょ、え、ああということで、何この時間さ、無意味無意味、うん、もう時間かかるからもう、はい、というわけでこのピー、はい、もうピー、はい、ピー、これ無課金ですから私、はい、これだけはあの覚えててください、無課金です、はい。まあね、今回ね、ちょっと収録でね、ちょっとやっちゃいましたけど。はい、これもう一回言ってみましょう、ドン。うん。まあね、だいたいこの、まあ資源量見てください。だいたい1800とか3000。これダメ。全然ダメです。はい。2万 !1 万。ちょっとね、でも物足りないかな。さっきね、4万5000ってかなり美味しい村だったので、あのぐらいの村がね、ベスト5万ぐらいね、ベストかなと思いますね。どんどんさ、もうどんどん早送りでいきましょう。はい。もうね、で、この、もうこの編成、もうこのレベル最強ですから。あ、おっと、これいっちゃおうか。あ、ちょっと待って。これ今、エリクサー足んないですけど、ゴールドも満タンになっちゃう。もうダメ。エリクサーがっつり系がいいですね。うん。まあだからね、まあね、僕は何が言いたいってかってことは、本当にね、このタウンホール4号あたりっていうのは本当にクランの城の、アップグレードのが本当に最重要ですね。うん、それによってこう援軍でご利用すると、はい、まあ、なかなかいい村出てこないですね。もう攻めちゃおうかな、どうかな、全然出てこないな。もう9分喋ってるね。ダラダラでも、ほんとダラダラでも、これで結構誰かに怒られちゃうやつなんですけど、ちょっと待ってくださいね。エリクサー欲しいね、エリクサー。見てください、でもこの感じ。うん、この感じってかおかしいけど。今ね、ブロンズリーグなのかな？うん。まあ、こんな感じなんですよね。本当にね。まあ、参考になるかな、まあ、うーん、反物足りないな。お、あー、なんかもうどうせだったら日本人来ないかな。あー、もうちょいなんだよな。やっぱね、エリクサー3万ぐらい欲しいっすよね。うん、いっか、これいっか。あれもちょっと待って、これ対空砲ないな。ダメダメ、あったな今な、あったな。まあいいかいいか。まあという感じなんですよ。でね、私がなんでね、サブアカをね始めるようになったかと、うん、やっぱね、
あのいろいろね、あのご意見もらうんですよ。私あのコメントをねよくあの返すんですけれども、いろんな意見をもらいます。はい。でね、その中に、まあ、理解ができないと、僕の動画は理解できないというか、まあ、全体的にタウンホール10とか、ね、タウンホール9というのは本当に理解ができないという、ね、方がいらっしゃって、まあ、たまたまね、まあ、私これたまたま持ってたんですよ、このね iPad、うん、なのでちょっともうじゃあもうその、まあ、本当語弊があったらすいません、あの初心者と同じように無課金で、一から作り上げていこうじゃないかと、うんうん、で特別なこともしないです、特別なことっていうのは本当に、施設レベルを上げないとかいろいろね、うん、施設レベルも一緒に上げつつその、まあ、タウンホール6ぐらいからはクラン戦っていうのを一緒に、学んでいこうじゃないかと、うん、僕も今はタウンホール10なので、結構忘れてる面が強いと思う。全然出てこねえな村もう本当この本当に全然でもまだからね、そういう感じでもうおー来たー、これはだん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 ということでいきましょう。でこれね、今ユニットを見てください。はい、まあ、ジャイアント6バーバリアンのようになるとアーチャーが、30ということで、はい、まあ、ちょっと削りましょう。削りでアーチャーがねいらぬターゲットを取らないように。で何がやりたいかって言ったらこの対空砲の処理ですね。もういっちゃうかも、でーっと、うん、でーですからね、こんなもんこれいっちゃうんですよ。で対空砲が処理できたらこのゲーム終わりなんですよ。もうちょっとですね、うん、まあ6体ではさすがにね集中火食らってもねいけちゃうんですよ。はい、ということでご視聴ありがとうございますという感じですね。はい、クロバル投入。もうね正直ね、援軍この時期の援軍採用ってのはやっぱホグラッシュでもなくあのクロバルですね。死なない、もう見てください、このアーチャーのもうこの無力さ、無力な、うん、はい、ということでアーチャーお疲れ様でした。はい、もうあとはね、ああもう大砲残ってるか、もうピピピピピッと、もう片ユニットとか嫌いですかね、片ユニット、うん、こんな感じですよ。本当にね、この頃っていうのはね、本当援軍ゲーですから、皆さん本当にぜひクランの城をまずね上げるようによろしくお願いします。はい。長い。うん、ということでね、こんな感じでたーっと行くんです、たーっと、うん。まあね、まあこのぐらいからね、まあいろいろね僕もね考えてます。このサブアカウントを利用して今後ね。うん、まあ前からちょこちょこ言ってることなんですけども、サブクラン、うん、まあ考えております。はい、でね、あ、ということで5万ですね。はい、5万いただきました、ありがとうございます。うん、サブクラン、うん、考えてます。ねちょっとね時期がねちょっともうちょい未定にはなるんですけれども、一応ねサブクランの、概要としては本当に、力のあるやつ集まってこいと、うん、雑な言い方ですけど、本当に雑な言い方で申し訳ないですけども、タウンホール隊は、まだちょっと、構想中なんですけれども、募集するタウンホール隊ですね、まあ、とにかく力のあるやつが集まってきてくださいというね、このサブクランを作る予定ではございます。でまあね、このねサブクランで、まあ、他のね、まあ、某有名クラン様方と同じような感じになると思います。サブクランにまずは入隊していただいて、クラン対戦で星を取っていただいて、それでまあ役職に、役職昇格する、うん、ぐらいの力がついた時に、本部への昇格と。はい、で今ね私がいるクラン、うん、まあいるクランっていうのを、こちらですね、ハルパパアットマークラクラベテテラル、うん、これをね一応本部クランとしまして、うん、サブアカウントで、サブクランを作る予定ではございます。はい、でちょっとね今ねリアル都合のためもうちょっとお待ちください。はい、そのうちね活動します。うん、その頃はまたその時はまたいろいろね宣伝させていただきますのでよろしくお願いします。はい、今日はね久しぶりにというか、うん、もうダラダラ本当に15分も喋ってしまいました。はい、
まあね、こんな感じで、とりあえずはね、この時期ってのは本当に資源狩りが重要な時期だとは思うので、皆さんもこんな編成でやってみたらいかがでしょうかということで、はい、というわけで、今日はご視聴ありがとうございました。